きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは国道3号線都市高速経由天神行き急行です。次は南郷浅野団地。次は南郷浅野団地出口です。お降りのお客様はお知らせください。南郷浅野団地出口の次は福岡です。お客様にお願い申し上げます。車内混雑時は座席の手荷物をお膝の上などへお願いいたします。宗像警察署からのお知らせです。高齢者の交通事故が増えています。外出する際は明るい服に反射材を活用し、横断歩道を渡りましょう。また、振り込め詐欺が発生しています。十分注意しましょう。新型コロナウイルス感染防止のため、換気扇の使用、バス停でのドア開閉による換気を行っております。動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは国道3号線都市高速経由天神行き急行です。次は三岡、次は福岡です。お降りのお客様はお知らせください。三岡の次は大丸です。イオンモール福津前には停車
のでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは国道3号線都市高速経由天神行き急行です。次は大丸、次は大丸です。お降りのお客様はお知らせください。大丸の次は広里台地入り口です。IC カードの残額が1万円を超えている場合はバス車内でのチャージはできませんのでご了承ください。バス車内での IC カードへのチャージは紙幣のみとなります。硬貨ではできませんのでご注意ください。また日鉄ストアなどに設置してあるチャージ機やコンビニでもチャージが可能です。ぜひご利用ください。
ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。このバスは都市高速経由天神行き急行です。次は千鳥パークタウン入り口。次は千鳥パークタウン入り口です。お降りのお客様はお知らせください。千鳥パークタウン入り口の次は坪田地入り口です。バス車内では1万円、5000円、2000円紙幣の両替はできませんのでご了承ください。バスご乗車の際には事前に小銭のご準備をお願いします。お客様のご協力もお願いいたします。